蘇生の形状というとね、ちょっとあれなんだけど、とにかくこれは僕が研究してたどり着いた結果をいろんな人に照らし合わせたところで言うと、やっぱりいかに粒子が細かいかっていう、ここがもう最大だと思うんだよね。そうで、昔のその鍛冶屋さんたちもうとにかく伸びるなって叩いたっていうのは文献にも載ってて、伸びるなってどういうことっていうと、熱を上げるなってことなんだよね。だからいかにその金属をやっぱり高温にさらさないで、やっぱり温度を上げるとやっぱり粒子が粗大化するっていうのが昔から言われてて、いかに低温でその刃物を叩くかっていう、そういうところもやっぱりね、そういうふうに言葉としてもそういう文献的にも残ってたりして、なんでそれを大事にしてたかって言ったら、天然砥石で研いでたからっていうのはすごく大きいんだよね。で、難しい話になっちゃうんだけども、金属の中に、硬い粒が入ってるところがあって、その粒は壊せないのが天然の砥石なんだよね。そうすると刃先にその包丁のように、鋭利にした一番先端にその粒がたくさん並ぶと引っかくような切れ味にはなるんだけども、薄くならないって想像つくのかな。またね、図解が入るんだったらそれはそれで面白いと思うんだけども、そうその粒がね、なかなか天然砥石が壊せない、だからそのね、昔の名工って今の名工と全く意味合いが違って、その地域で採れた天然砥石で研げる刃物を作った人が名工だったんだよね。そうだからもう依存してるのは、山から掘ってくるその砥石に依存してるから変えようがないのよ。そう結局作っても加工できなかったら意味がない。今みたいな人工的にその削る研磨力の強いものだったりっていうのは作れない。で、その中でやっぱり、地域のその取れる砥石とかに合わせて作れた人が名工だったり、でさらにその切れ味を出す上で、天然の仕上げっていうものを作った時にはやっぱり粒子が小さい方がやっぱり明らかに切れ味が良かったっていうのはもう間違いないんでね。だから江戸時代のから生きた、すごい名工と言われた、千代鶴是秀さんっていう、大工道具鍛冶さんとかの、刃物とかも研究で見たりもして研いだりもするんだけど、やっぱ柔らかいんだよね。でもその柔らかい中にもやっぱり長切れがあったりとか、研ぎやすさがあったりとかで、それは人造砥石で研ぐようじゃなくて天然砥石で最大のパフォーマンスが上げれるように作ってあるっていうのもやっぱり感じるところはあるかな。ただじゃあこの人造砥石が出てきた中で、どうなのって言った時には、人造砥石ってその炭化物っていう粒子だから壊せたりするの、だから天然砥石では出せないすごい鋭い刃先っていうのがやっぱり作れたりするっていうのが、今の砥石の素晴らしいところかなとは思うんだけども、だからそういう意味ではね、やっぱりステンレスの包丁とかそういう刃物っていうのが、昔はおそらく全く受け入れられなかった可能性が高い。なぜかというと粒子が非常に粗いから。ただそれもね、人造砥石の台頭のおかげでやっぱりそういうね、粒子が粗いものもやっぱり削れるようになって、やっぱり使えるようにできているっていうのはすごいことだとは思うんだけども、ただ根本的に最初の話に戻れば、やっぱりその粒子が粗いものよりはやっぱり細かい方がアレンジが効く。どう頑張っても人造砥石がどれだけ良くなっても細かくすることはできない。で、大きな粒子を三角形に砕いた時に、砕けるかどうかっていう問題ももちろん出てくるし、実はほとんどの砥石なかなかそこまで鋭利にできないんだよね。できたとしても、じゃあその硬いすっごい硬い粒子をすっごい薄切りに輪切りにしたような形になった時に強度が本当にあるんだろうかとか、別のいろんな諸問題が出てくる。でそういったものが多ければ多いほどやっぱり研ぎがしにくいっていうのも当然出てくるので、やっぱりその粒子が細かいっていうのは、もう僕以外の他の専門家の方々も言うやっぱり共通項であるっていうのも事実だよね。熱処理だったりその金属を扱う専門の方、もうみんなおっしゃってました。そうね。みんな一致してもそこはそうだね。やっぱり粒子が微細であればあるほど、やっぱりいいっていうのは。なのでね、ただこれがね難しいところなんだけども、じゃあ作り手側がすごく努力をすれば微細化できるのかっていうと、これがちょっとさすがに僕も
全部でその作れるわけじゃないから、はい、まあ、実験ができてないジャンルなんだけども、微細化ができるのかどうかはちょっとハテナがつくよね。その鋼材が出てきた後、そう職人さんのところの製造過程で、そうだからその大きなものを細かく割れるんでしょうかって言われた時にはちょっとまあハテナが、まあその特殊なかなり特殊な方法を使えばできそうなちょっとね、まあイメージが今あったりはするんだけども、だからどちらかというと昔のその鍛冶屋さんたちのまあ話を見ていくと、やっぱり微細化するというよりは大きくならないドリルっていう、これがまあいい刃物作りなんじゃないのかっていうふうにはまあ感じる。いかに粗大化させないか、元のその材料が出てきた材料がいいものを使うっていう前提で、それをいかにこう悪い方向に進ませないかっていうのが腕の見せ所みたいな、なんじゃないかなって気がする。まあ、でも料理に関しても結構同じことが言えるのかっていう、その素材そのものがやっぱ最初から悪いとダメっていうのは、そこに手を加えるその漁師さんだったり料理人さんの技術っていうのはもちろん大事なんですけど、そのスタート地点がやっぱり包丁に関しても言える、まあ、いじれる限界っていうのがあるのかなって。なんだろうね、そのさっきもちょっと言ってたんだけども、まあ、塩をねちょっと見に行った時にも、結局早く作ろうと思ったらヒーターで作れるんだよね。熱して蒸発させない。でも結局早く熱を入れると美味しくなくなるんだって。そうだから急激な加熱っていうのは何事にも言えるんです。そういや、そういうの、まあ、料理もそうだし、いろんな、まあ、ジャンルでも似たような話がやっぱりすごく聞いて、急激な変化が良くないですかね、ストレスがかかったりとか。そうだからまあそのものに対してあまり良くないんじゃないかなって気がしてて、だからねやっぱりゆっくりゆっくり、ね、その焼き入れの熱処理の時もかなりまあ長くやっぱりゆっくり温めるっていうのが大事だっていう話をされる方もいらっしゃったから、それはすごく感じてるところだよね。共通してるんですかね。なんか熱にしても例えば圧力にしても、なんか外圧だったりするにしても、急激な変化ってやっぱ良くないんですかね。まあでもさ、その確かにまあそう思うよね。なんか閉じ込められた空間でさ、横から圧力かけられた時にさ、なんかゆっくり圧力かけられたらなんとなく我慢できそうな気するけど、いきなりね壊してくるギュッてやられたらもう死ぬって思っちゃいそうだよね。包丁自体がその急激にこう、無理やりその不安定なところで固定するみたいなイメージじゃないですか。まあもう僕はまあよくね説明の時に言うのはやっぱり拷問受けてますって言うから、急にこうブシュッとこうやるからやっぱりそこで歪みが出たりなんかこう割れたりっていうのはやっぱりそこに無理が生じてるからっていうことも可能性はあるよね。お水とかでもさ、お水じゃないんだ、あれとお酒かな、お酒とかでもやっぱり注ぎ方で全然味が違うっていう方もいらっしゃるんですね。ゆっくり沿わせた方が絶対味がいいって言って一気にどこどこやってたりとか、あと氷に直接その炭酸水って言ってたかな、当てるとやっぱりちょっと苦みが出るとか、一気に冷えるっていうのがやっぱり水にとってもやっぱり良くないとかね。やっぱり、ね、他のベクトルで見ててもやっぱりいきなり何かが変わるっていうのはやっぱり、まあ、物質としてそんなにいいものではないのかもしれないね。お酒の専門の方もやっぱりお酒を管理するの振動とかもダメだし、光も良くないし、で温度も湿度もほぼ一定に保つっていうのがやっぱその急激な温度変化だったり湿度変化、あとは外部的な衝撃みたいなのも良くないとおっしゃってつながる部分ってそうあるんですね。深掘っていくと。そうだからまあやっぱりね丁寧にねやっぱりしなきゃいけない部分っていうのはやっぱりあって、まあ熱に関してはやっぱりできる限りまあ急速に温めないとかそういうのはそういった話なのかなって気がするんだよね。2つだね。1つは誕生時。要するにまあ伸びるなって言ってるのはやっぱり叩いて成形をしていくときに熱を上げすぎない。だからあるね方の工場に行ったときにもう色が黒くなってるのにずっと叩いてる人がいるんですよね。それは赤み手からなんだよね。で赤みも知ってる赤みまで上げないんだよ絶対。それで低温でずっと叩いてて全然やっぱり形変わらないんだよね。しかも、まあ、手作業でずっとやってるのコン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 。そうでもその方のやつはやっぱり粒子がもうすごく細かかったのは事実
でただ全体的に温度を上げなきゃいけない瞬間っていうのが1回だけあって、それがやっぱり関節っていう、その地金と鋼をひっつけるタイミングだから、その時にはやっぱり上げなきゃいけなくて、その、鍛造時に温度を上げすぎないことと、関節時にやっぱりできる限り温度を上げないこと、昔のカンナとか見ると、やっぱりちゃんとひっついてないカンナいっぱいあるんだよね。池とかっていうそうだね。そうだから愛嬌もね難しいところで、関節不良って言われるけども、付け方が悪かって愛嬌になってるやつもいっぱいあると思うんだよね。低温関節だからひっついてないのか、そもそも叩き方が悪くて剥がれちゃって愛嬌になってるのか、いくつか考えられる。だから昔からね、愛嬌が出たやつが低温でいい刃物だっていう、あれはかなりちょっとどうなのと思うところはあるかな。やっぱりなんかこう多くの知識って一箇所にまとめたがるというか、テンプレ化したがるじゃないですか。だからこういう問題が出たらこうだみたいな。でも裏には知ってる人だったらいくつも理由があるっていうのを知ってて、必ずしもそうとは限らないよねっていう部分がやっぱりある。そうだね。やっぱりそうですね、熱の部分がやっぱり、そうだね。熱のコントロールをいかにね、こう上手に、自分の狙うところに持っていけるかっていうところです。やっぱ上げすぎない。で、上げるんであれば、例えば早い方がいいよね。そう長時間そこでそう上げて長くその温度をやってしまうっていうのはやっぱり良くないだろうから、で最後はやっぱり焼き入れの時かな、焼き入れの温度がちょっと高すぎるっていうのが良くなかったり、これもね、ある鍛冶屋さんのところに行った時に実験してくれて、その鍛冶屋さんがこの一番先の部分細長い鋼だったんだけど、これ一番色が濃いでしょっつってそのままチューってやって、でそれぞれパンパン割ってくれたのかな、そうしたらやっぱり赤みがなんていうんだろう、その熱がすごく高い状態で焼き入れしたやつはもう明らかに粒子が粗くて、断面がそう4箇所ぐらいで割ってくれた、だからこれ何度ぐらい何度ぐらい何度ぐらいみたいな、それを想定して焼き入れてくれて割ってくれたんだけど、もう明らかに誰が見てもやっぱり粒子の粗さが違うんだよね。断面の筋力もそうもうザラザラ感が明らかに粗いですねっていう分かるぐらいだったから、やっぱりね、その鍛造関節焼き入れ、そのところをやっぱりどれだけちゃんと熱を、上げないかっていうのがポイントかなと思うね。そこはやっぱりそこを理解してるだけだと難しいんで、やっぱそこをちゃんとこう視覚化してデータを取るっていうのが大事っていうのがありますよね。やっぱり感覚だけだと難しいっていうのはあると思う。だからこれも包丁じゃないんだけど、別のその鍛冶屋さんで、若手の方、若手って言ってもね、そこそこにお年になられましたけど、その方とかももう全部ノートに全て温度から書き留めていらっしゃったりするから、本当にね、すごい、その次成功するために、次いいものを作るためにいうことを考えると、やっぱりデータアップっていうのはすごく大事かなって気がするね。なんかそうデータを蓄積していく過程で、その変数が固定化されていくっていうか、その最適解みたいなのに近づいてきやすくなるっていうか、データがないといっぱいあるじゃないですか、変数、熱にしても時間にしても、それを一つずつやっぱりこう突き詰めていくと、なんとなくその藤原さんもそうだと思うんですけど、経験値としておそらくこうじゃないかっていうのが多分方向性として見えやすくなるっていうのはめちゃくちゃ見えやすいよね。でやっぱそれは今までの蓄積でやっぱ見えなかったものが見えるようになってきて、そのなんとなく方向性が分かってくると、なんか仮にその例外なものが出てきても、今までのそのデータの経験でなんとなくこれはこういう現象でこうなってるんだなとか、こういう鋼材はおそらくこういう特性があるんだろうみたいなのがすごくこう見えてくるっていうのがあるんじゃないかな。間違いなくそうだね。だからもうね、その研いで顕微鏡で見て、で切ってで食べるっていうこの行為をずっと延々やっていくと、美味しい切れ方が最終分かってくる、要するにもう新聞紙でも何でもいいんだけども、こういう音で切れたらこういう刃先だなっていう顕微鏡の形がもう頭で分かって、いや多分こういう味になってるよなっていう。だから逆算で新聞紙切って、これだったら美味しいし多分いい刃ねとか。でもそれこそ藤原さんのとこに来
伺った時にびっくりしたのが、新聞紙切った時に聞いたことない音がして、あ、そういやおそらく研ぎ方もあるんだろうけど、おそらく藤田さんが作ってらっしゃる包丁自体のその粒子の細かさっていうのもあるのかな、プラスその研ぎの技術で切った時に、僕の印象としては音がほぼないというか、手の感覚は僕切ってないであるんですけど、やっぱ限りなく小さいっていうそうね、それはやっぱりね、使ってる砥石の問題もあったりもね、いろんな要因があるんだけども、やっぱりそのゴールが自分の中で、どれだけやっても変わらない切れ味までやりきっていくと、この鋼材でこの砥石の粗さでできる最大値ってここだなっていうのは大体やっぱり分かってるつもりだから、やっぱりね、その研ぎ足らないっていうのがやっぱりあまりなかったりとか、研ぎすぎないっていうのもやっぱりできるっていうのが特徴かもしれないね。その時やったら白のレバー3万番っていうと、あれでもうなんかこう逆に包丁動かさないで紙をこう吸ってやってるみたいな感じで、もうほぼ音がしないというか、聞いただけでなんかこうあってなるくらいそう滑らかっていうか、そこまで行くんだっていうのが、多分そこら辺がもう最大の極致ね。ただやっぱり3万番なんてね、全然違う話しちゃってるからね、もう3万番なんてね、あんなのもう前のその包丁の形から全部大関立てしないと絶対に使えない砥石だからね。もう裏が広いとかね、もうちょっとでも裏が両面になってるとか、もうそれでも3万番使えないし、そうでね、時間かければできないことはないんだろうけどね、やっぱり短時間で3万番っていう実現しようと思うと、やっぱりかなりのその準備段階というかね、作り込みから包丁の形もかなり作り込まないと難しいし、そういうのはね。という熱ということで熱が大事、熱のコントロール、そうだね、粒子が細かいね、の状態が一番いいよねみたいな。